はいどうもピョキーです。今日もトロールコースの一発マリオやっていきますか。で今日のトロールコース、ソルトレイクシティ、カッコトロールコラボということで、ソルトレイクシティっていうのはですね、アメリカのユタ州の最大都市のことなんですよ。って書いてました。最初僕さ、一つずつワードで訳してて、そしたらね、塩と湖の街みたいな。調べてよかった。恥ずかしい思いするところだった。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.13%。いや、海外旅行とか行きたいね。みんなどこ行きたい？僕、スウェーデン行きたいんだけど、アルプスの少女ハイジが生まれた場所でさ、そこでチーズフォンデュでも食べて、おしゃれな自分に浸りたいね。くぅ、おしゃれみたいな。決めた、今日の晩ご飯カレーにするわ。開幕ブロッキー。最初の鉄球にあったんかな？とりあえずダッシュ置いて、右にダッシュしてみる？もうあいつは意味ないね。無視しよう。そしてこのハテナブロックを叩く。無機物。そういや最近コメントでもらったんだけど、カレーのことを普通はカレーって言うみたいだね。僕の住んでる地域ってゴミが何でも下がっちゃう傾向にあるんだよね。だからカレーもカレーになっちゃうの。イントネーションがね結構おかしいところがあって、あんまり気にしないで。じゃあここはこのファイヤーを取る。そうでしょ、サッカーだー。右のハテナ以外ないね。ここでフラワーが取れるっていうことでもないね。完全邪魔すんだって。じゃあ右だよ、この右下のフラワー以外にない。もういいって、そういうわけわかんないの。何よこれ、熱い。僕温めてる場所があるんですよ。この左下の穴怪しくないですか。ここにフラワーがあるみたいな。やっぱりそういうことだったのか。氷ブロックがあるからね、なんとなく怪しいと思ってたんだよね。なんで今までの罠引っかかったのは全部演技だよ。みんな見てて、こっから僕の快進撃が始まるから。さあここで靴を入手。このクス無視してよかったのかな。一旦叩いて右にダッシュしてみる。一回やらなかったぜ、笑い返して。ここどうやって行くんだろうね。バブルが落ちてくるみたいな感じなんかな。あ、これでいけるんだね。さあここのリュート怪しいね。今までの経験上ここすぐジャンプ。あいつ分かってんだよ。でジャンプしない方がいいよ、隠しブロックが。ここはいいタイミングの時にジャンプ。これでいいっていう感じでしょう。成敗されるところでした。逆に僕が成敗してやろうかな。じゃあここは上にジャンプして、ここはすぐ右、ナイスバブリオッケー。そしてここは上でドアに入れる。あ、入れたね。あんなバブルには引っかかりませんよ。ここはすぐ上にジャンプしても瞬間がやっぱ取れないよね。え、っていうことはこの下、いやでもこの鉄球が壊してくれるみたいな。ここは何もしない、何もしないでこの上の魚を出して鉄球を待っておく。そうすることによって中間ポイントが取れると、そういうことでしょ。はい。よし、今日中間早いで、この四角の枠を信用してみる。今日は四角を信用したいと思います。それじゃあここはジャンプ、これで先進めない。矢印を信用するなんてか。四角も信用したらダメ。何を信用して僕は生きていけばいいんだ。オープンブロックか、それともこのコインか、オンオフか。これはダメなんじゃないか。ああ、もう捕まってる感じしかしないよ。オンオフしたら、コインを取った瞬間すぐ左に逃げろっていうことかな。なるほどね、これで先に進めるのか。そして次はバネ。このバネ嫌な予感しかしねえな。じゃあ右に行って何か爆発すると思う。そうなんじゃないのか。なるほど、そしてこのバネ、ガッバネ。せっかくバネと友達になれたんだけどね、嫉妬してるやつがいたか、バブルという。でもあいつはもうどっか行ったよ。バネ安心して、さあ行ってきます。途中このまま右にジャンプ、そしてこの土管に入ると、バッサバー。ここ早く右に行ったら土管に入れるみたいな。いや、さっきちょっと戸惑ってしまったんだよね。こっちでいいかなみたいな。でここはノッシングヒア、ここじゃないっていうことなんかな。左も入れんよ。もう一回土管に戻れみたいな。それじゃあここの土管に戻ってきたんですけど、こっから土管に入り直す。そしたらなんか変わんのかな。なるほどね、上のブロックが壊れるっていうわけか。さあ次の場所に進んでいきましょう。どんな新しい世界を見せてくれるんだ制作者さんよ。ここの50コインはよしたらダメだった。頼むってばね、さっきは友達だったじゃん。なんなんだお前らは、クルだったのか。もうバネもコインもオンブも四角の枠も何も信用しないで僕は進みたいと思います。さあこの四角の枠は何だ。どけー。
もうちゃんとやっていこう。次からしっかりとやりたいと思います。いやここね絶対上のオンオフ変わると思った。あでもなんかバーがあるね。結局オンオフが変わってもいけないのか。じゃあこのクッパクラウンにはもういいんだってお前はここは真ん中だね。真ん中だけくぼみがあるからそこを回避していきましょう。そしてこのまま四角の枠はもういい。もう信用しない四角の枠。ただしオンオフは信用しなくちゃいけないね今回。そしてこのまま上に行くと、はっ、ナイス回避。そしていやでもさこの四角の枠叩いたところでキノコ、これ取っていいんかな。あ、ダメやった何をやってんだ俺はなんなんですかこれは。失言だよお前は。そろそろ僕真面目にやっていこうかなと思います。説教なし、トークもなし、むしろもう喋るのめんどくさいんでゆっくり実況になろうかなとそう思っております。忘れてた。ここはキノコを出して取らないでこの P スイッチを踏んですぐ見に行く。さあ取れるのか。取れました。これで先に進めるでしょう。さあこの先はどこに行けばいいのか。左の P スイッチが怪しい。ここのドアに入ればいいと。さあ50コインを取っていきますか。さっきは取れなかったねこれで先に進めるんでしょう。まあキノコが出るのは分かってさ、そんなヒントいらなくても。ここで中間ポイント、さあ行け。これで中間ポイントなんだか怪しいと思ってたよ正直でもさその裏をかける時ってあるじゃん。そういうのくれよたまには。ここは何よ。あこういう死体級ね。なんで音楽がないの、虚しいね。今音楽をかけてくるっていう感じですか。かっこいいなこの音楽。もう遅いっても早くやれよ。どうせお前じゃないんだろ、知ってるよ。もう勢いはいらないって。エンジェルフィー。さあ次こそ捕らえるよ。あの中間ポイント、あそこにバネがあったのが見えた。なんでこのガリガリの上でジャンプ。そしてここですぐ右に行けば捕らえられた。落ち着こう。ここは第二中間ポイント、すごく大事な場面だ。まず隠しブロックを出す。そうしたらボム兵が出てきたのはさっき見えた。で火をしっかりとかわしてよしよしよし、あとゴールだけだね。さあここはバネ持っていいのかな。あバネは取れない。あ、もしかして上から撮るみたいな感じ。あ、やっぱそうなのかまあ全然いいよ。今の中間ポイントで僕の心は仏。それじゃあここは上からバネを取ってこの場所にバネを置いて先に進みたいと思います。一緒やし。なるほどね、ここは一緒やしの枠っていうことか。この四角の枠、今なんか魚出てこなかったなんかいたよね。あ、ここ右入れない。わっ、あの右のピンコインいるんかな。あ、でもあそこまで行かないと左開かないよね。なんでピンコイン取った瞬間すぐ左に行く。そしてこのドアに入ればいいと。ザコは引っ込んでろ。ここは左に行った瞬間すぐ避けてドアに入る。あのバーとドアが重なってたらマジで分かんないよねいやそれが一番分からんやろ。このドアに入った瞬間右を向いておいてすぐダッシュボタンを押しておく。そしたらパウが持てるっていう感じだね。そしてここはオンオフをするしかない。なんだよバネ、今更さ許さないんだからね僕。でも一緒に行こうか。このバネっているのかないやもういらねえ。バネなんだ、信用しないよ僕。何も信用しないって決めたんだ。信用するのは自分のみ。さあここでファイヤーフラワー取って、これでいいのか、本当にいいのか。この先入ってきます。やった、これで多分もうそろそろゴールやるんじゃないんでしょうかこれヒントって書いてない？え、ちょっと待ってね。左のどっかの方に行けってこと？多分ブラパの方に行けっていうことなんだね。そんでファイヤーフラワーの上になんかハテナブロックあるけど、あれなんだろうね。なんか射線引いてあるけど、あそこ叩くなっていうことなんかな。ここでブラパの方に行けばいいみたいな。あ、やっぱそうだよね。そしてこの下に行けば、なるほど、ピンク。いや、何やってんだごめん、マジでもうミスした。いや、ここさ、下に落ちるからピンコイン取れないよね。ちょっと頑張って取ってみていい？一応、ギリ取れる技があるんだよね。こんなことまでさせて、ピンコインは取らないでいいはず。なんで、先に進んでってみようか。そして、やっとドア？え、ここ鍵いるじゃんね。え、こっちじゃないの？え、下？ちょっとこっちが何か正解ルートみたいな。ですよねー。あ、やべ、間違えた。あれ？
さっきこれすぐやられたんだけど、Pスイッチずっと鳴ってるね。実はこの生き方が正解なんかな。え、なんか怪しくないこれ。なんでここであえてパウンを待たずにすぐ左に行ってシースをかわす。これで合ってるのかな。一旦下に降りてみたら、さっきと罠が違うみたいな。あのハイヤーは取らなくていいのかな。そしてここはジャンプしてこのまま上に行く。さあすぐに土管に行きましょう。土管で合ってたのか。左の方に入れって書いてなかったか。いや、ワンチャルワンチャル。この P スイッチがなくなったら何か鉄球が降ってくるみたいな。なんか変わってよ。こっちは違うのか。やっぱ左の方に行かなくちゃいけないんだね。やっぱ、なるほどね。もう分かった分かった。ここで右側にさ線があるじゃん。あそこの線を越えるように小さくジャンプしたら右手に。うわー、やっぱそういうことだね。このブロックが壊れてゴールできるとそういうことだと思います。ただ今左なんか鉄球が来たような気がしたけど、こっちで合ってるんですかね。頼む、ゴールさせて。来た。よしよしよし、勝ちブロックはないようだ。この資格はなんだ。なんもない。頼むって。何回いる。ここで中間戻しか。中間戻しだけはやめてね、ゴール前で。あー、死に耐久か。死に耐久は全然いいよ。むしろご褒美だね。今回の死に耐久ちゃちゃっとクリアしてみせましょう。早くないですか今の死に耐久。めっちゃ早かった今。たまたま池田だけだと思うんだけど。そしてオーノー。嫌なるかしかしね。CB1 って書いてる。頼む、チェックポイント戻しだけは。いやー、さあ戻ってきたね。こっからあの四角の枠をすぐに返して、さあ攻略の枠だ。やったどうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、優しい世界ということで、説明文にですね、このコースのクリア条件は誰も傷つけないことです、人を傷つけて平和な人になるなかれと書いてるんですけど、きっとこのコースですね、誰も倒したらいけないっていうコースだと思うんですよ。多分だけど敵キャラを倒してしまうと鍵とか手に入れてね、ゴールできない仕様になってると思います。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.3%。 僕こういうの結構好きなんだよね。着地禁止とかで敵キャラをどんどん倒しながら進んでいくよりも逆に避けていくみたいな、そっちの方が難しいパターンって結構あるよね。で、最初にキノコくれるのはマジで優しい。じゃあこのカキ棒を踏まないで進んでいきたいと思います。一回当たっていいっていうのはマジで気が楽だね。で、多分ね、カキ棒を倒すじゃん、鍵を手に入れるような気がするんだよね。そうじゃないとクリア率があんなに低いわけないもん、こんな感じのコースで。よしよしよし。うわ、ここめっちゃぶつけ。はいはいはい、カキ。またチーのままここまで来てしまったんだけど、このカキ棒これがマジでぶつけね。さあ戻ってきました。キノコ状態を残したままめっちゃ熱いよ。とりあえず一回渡っていいっていうことでしょう。いや、ここほんと難しいよ。で、ここはいや、ほんと難しい最後のところが。あー、なるほどね。ここで鍵を持ってたらゴールできないっていうことか。いや、でもまあまあいけそういけそう。このキノコ状態でさ、最後のカキ棒のがあるじゃん、あのドアの前の3つ行ったところ。いや、ここでキノコを残しておきたかったんだけどな。すいません、実況者の悪い癖が出てしまいました。オーバーリアクションをするという。ただ僕が冷静にやればこのくらいのコース簡単にクリアできるということを証明したい。さあ来ました、問題の3連クリボー。このクリボーたちを避け続けることができれば。むずきゃー。いや、全然むずくないし、全部演技だし。そう、今までのは全部演技でした。申し訳ありません。なんでちゃちゃっとクリアしてみせたいと思います。尺的にどうかなと思いまして、わざわざクリアしなかった僕を褒めてほしい。めちゃめちゃ難しいねこのコース。なんで嘘ついたお詫びとして今から1ヶ月間毎日動画投稿したいと思いません。じゃあ問題の場所にやってきたね。ここが一番の問題なんですよ。いや、当たってもいい、当たってもいいからこのまま先に進む。きた
これでゴールだ。本当に難しかったね、このコース。どうもありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン。ちょっと待った、あんなゴールの仕方僕の中では許されません。だからあえて最初にキノコを取らず、このコースをクリアしていきたいと思います。それが本当の優しい世界なんじゃないんでしょうか。何を言ってるんでしょうかね、僕ただの厳しい世界になってます。いやでもね、チビの方が意外と行きやすかったりするんだよ。当たり判定がね、チビの方がないから。しかも僕さっきゴールしてるわけでしょ。なんでさっきより上手くはなってるんだよね、最初より。でここまでは全然、こっからなんだよね。こっから当たらないようにするっていうのが、くっ、やった一発。どうもありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。